袋がすっげえ臭い。よし。一緒にやる。よし。はい。これ、あれだよね。よしよし。これ2人で持つと危ない。でしょ？邪魔だな。逆に。あんまり奥にやるとこれだけは大変だったよ。足が働いて無理やな。いやすっげえ。それは違うんだよ。ああ。どうする？2人も。すいません。大丈夫？大丈夫。違う。この低さから持てる。この低さから持った方がいいよ。ほら。下から？下からじゃない。これめっちゃ重い。せーの。いいよ。離すよ。すっげえ重いでしょ。あ、そこにまだ1個あった。そこ持ってきてください。それ持ってかなきゃ。これはこれか。ねえ。これないとダメじゃない。これはこっちですよ。あ、そうだね。よし、持つよ。もう。
ちょっとカメラがな、暑い？日陰がないんだよね。朝つける。あ、いやいや。なんかさ、こういう箱みたいな中にさ、こう入れたらさ、全部日陰になるよね。ここに並べるでしょ。そうそうそう。こいつか。平らな面になるべく下の方がいい。ここに並べんじゃない？ここじゃないの？あ、そっちにするか。よいしょ。よいしょ。オッケー。いくよ。一回置くよ。はい、置き。で、これちょっと砂利押し込んで。マスク濡らしてみたんだけどさ、それ窒息死するんじゃない？そう、マスク濡らしたらさ、今度さ、ね、なんていうの、水蒸気吸ってると死にかけるっていう。やばいよ、マジやめた方がいい。
綺麗なんじゃないかな。よし、OK。真ん中にしかつけられないそう。一直線の水じゃない方がいいんだよね。見て、ママ噛んでくれたよ。やった。さあハムタ回転車に乗るのでしょうか。あれどうやってイエーイ。